Hi, how are you? こんにちは、みずきです。皆さんお元気ですか？はい、ありがとうございます。私は今日も元気です。はい、またまた天気の話になってしまうんですけど、今日は暑いです。春にしてはというか4月にしては結構暑い方かなと思います。今日はですね、もう最高気温が22度もあるので結構暑いですね。今日もお昼休憩の時に散歩に行ってきたんですけど、その時普通に長袖で歩きに行ったら、もう帰ってくる頃にはめちゃくちゃ汗かいてすっごい暑かったので、いやもう半袖でよかったなって思いました。はい、ということで、もう家に帰ってきてからは半袖でいます。でも春はですね、そう昼間は結構暖かかったりもう暑いぐらいの日もあるんですけど、朝と夜はまだ涼しかったり少し肌寒い日もあるので、そうですね、朝と夜は半袖にちょっと羽織るものがあった方がいいかなっていうぐらいの天気です。はい、ちょっと4月とか春は服装が本当に難しいなと思います。なんか本当にいつもよく私は天気の話をしていますね。毎回話しているんじゃないかっていうぐらい、本当に春は特にね、よく天気とか気温が変わるので話したくなっちゃうトピックの一つです。皆さんよかったらコメントお願いします。みずきです。チャンネル登録お願いします。はい、ということで今日は何をするかというと、ででん、お母さんにインタビューしてみよう第2弾です。前回ですね、お母さんの学生時代のアルバイトについてインタビューをしてみたんですけど、今回はその後についてですね。学生時代が終わって学校を卒業した後の話についてです。なのでどんな会社に就職したのかなとかで、その後、私たち子供が生まれてどんな仕事になったのかなとか、そういうインタビューをしていけたらいいなと思っています。なんかね、日本の文化とか仕事についてとかよく知ることができるんじゃないかなと思うので、ぜひぜひ最後まで聞いていってください。で、お母さんと話してる時はカジュアルな感じで、私は普通形をたくさん使ってもちろん話していますので、その違いも聞いてもらえたらいいかなと思っています。それじゃあ皆さん今日もたくさん日本語を聞いて勉強していってください。そしてコメントもたくさんよろしくお願いします。それじゃあまた後でね。やっほー。ああ、聞こえますか？聞こえるよ。はい。じゃあいつも通りちょっと大きめな声で話してください。はーい。はい。それではうん。今日もよろしうん。くお願いします。はい。よろしくね。それじゃあ今日のテーマを発表します。さっきも言ったんはい。だけど、今日うん。のテーマはででん。まみちゃんの会社について。間違えた。まみちゃんの学生時代の後の仕事について。パチパチパチ。今日もインタビューしていこうと思います。はい。さっき気づいたうん。んだけど、うん。私は自分の学生時代のアルバイトについてうん。動画で話したんだけど、うでも、ん。そうん。の後就職した会社でどんな仕事をしうん。てたかっていう動画はまだ出していないことに気づいた。おー、そうなのね。じゃあ、そう、先にどんな仕事してたか話す？話さない。話さないんだ。だって、二人分話したらとんでもないうん。長さになっちゃうから、ああ、そうかそうか。それはそれそでね。別にう、うん。もう一本ね。自うん。分のやつはまた一人で語ろうかなっうんてうんうん。思うんだそうだね。けど、まだああ、自分のを話してないのに、まみちゃんにああ。インタビューをする。
そっか。うん。面白いね。うん。まあいいかなと思うんだけど、この前、学生時代のアルバイトについて聞いたから、そのうん。後にうん。ついて聞きたいんだけど、うん。まず、就活ってどんな感じだった？就職活動ね。うん、うんうんうん。私は、なんか、推薦みたいな感じがいっぱい来る大学に行ってたから、なんかうん、もう、会社からいっぱいこう求人がたくさんこう来てる中で、まあ、うん、こういうのにしたいですみたいなのを結構もううん、選べるくらい来てたから、で、うん、とやっぱ学校の大学の先生とかと、そういうん、うこう、してる時に、私は結構活動的な性格だから、うん、こう、会社の中で、こう、総務とか経理とか、そういう仕事より、なんか営業とか、こう、外に出てやったりとか、そういういろんな人とこう関わるような、そういう部署に行きたいから、まあ、うん、そういう仕事がしたい。まあ、会社もそういうふうに選びたいと言って、で、うん、最初なんか食品メーカーを勧めてもらって、うん、で、そこに、まあ、推薦枠で面接に行ったんだけど、その同じ大学から2人のうち1人しか取らないっていうのがもう分かってるのに2人で受けさせられて、それうん、で、なんか1人の子は、なんかこう、パソコン系の部署に行きたいですって言って、うん、で、私はそういうなんか営業とかしたいですって言ったら、そこうん、の会社がもともとそもそも、そのシステム部みたいなパソコンみたいなのをやってくれるうん、人が欲しかったみたいで、そんなの知らないから、私とかは普通に面うん、接行って試験も受けたんだけど、うん、まあ私の方が採用されなくて、落とされて、で、まあ2社目で、今度電機メーカーを紹介されて、うん、で、そこは、受けて、まあもう、まあ、合格しましたっていう感じで、そううそうそう。ん、そこも一応試験と面接はあったけど、うん、そう、そこは逆になんか、よくぞ来てくださいましたみたいな感じで、もう面接受けに行った時に、なんかすごいこう、なんだ、ウェルカムな感じがすごくて、うそうそう。で、ん、何人かで行ったんだけど、そのうん、時行った2、3人、その後なんか、お昼、用事がなければとか言って、面接と試験終わった後に、なんか、豪華なランチを、ご馳走してくれて、そう帰ったっていうね。そう。だから、まあ、君たちみんな合格にするから、みたいな感じで、そう。なんか、こう、来てくださいって感じで受かりました。うん。めっちゃ対応こんな感じ。がいい会社だったんだね。あ、そうだね。うんうんうん。うーん。うん。じゃあ、その会社に入って、うん。どんな仕事をしてた？私が、言ってたのは、広告のことをやる部署があって、そこうん、に配属されたので、一応、そこで、うーんと、6年間かな。うん。辞めるまでは、もうそこにずっといて、うーそう、ん、働いていたよ。うんうんうん。うーん。うん、で、一応もうちょっ広告、と、そうだね。詳もうちょっしく。と詳しはい。く言うと、はい。はい。どんな仕事？えーっと、まあ、いろんなこう商品の、うん、広告をするんだよね。で、私はじゃあうん、何の担当ですってなって、で、そうすると、それに対して、まあ、CM うん、やったりとか、誰を使ってとか、そういうのを決めていって、広告代理店とか、いろんな会社とそういうのもこう話して、そういうのを決うん、めてやるみたいなのうとか、ん、うん、CM とか、まあ、あとはなんかこういろんな雑誌の広告とか、うん、いろんなところの看板とかそういうのをこういろいろ広告のね、そういろんなやつを組み合わせて、
うん、ね、その商品をみんなにこう見てもらうみたいなのをやっていく。う予算いくらん、かこう、一人にいくらってもらって、それをうん、こう使っていくような部署だから、どっちかっていうとね、う儲ん、ける方じゃなくて、そのお金を使って宣うん、伝していく、広告していくみたいなうん、部署だったから、まあ、どっちかっていうと、ちょっとこう、会社の中では、こう、みんなから、こう、いいなって、その部署いいなって、羨ましいって思われるような部署で、だから営業希望だったんだけど、うん、営業とはまたちょっと違くて、そういううん、広告の部署に、そうそう、配属されて、うん、そこで働いてた。うんうんうん。うん。確かにうんさ、いいよね。だっうんて、営うん業とかだったらさ、なんか、うん月これぐらい仕うん。事を頑張って稼いできてくださいとかさ、そうだ目よね。う標とんうん。かあるけどさ、うん。逆にだそう、っていくらまで使っそう、ていいよって言われてさ、そその中そでやればいいから、なんう。か、うん。まあね、使わないといけない。その広告とかがううまくん。いかないといけないとは思うけど、なんか変なああ、数字とかのプうん。レッシャーはなさそうだよね。そうだね。はっきり言って、なんだろう、その公表とかも、うん、まあ、だって広告出してイコールうん、それが売り上げにつながるっていうのは直結しないじゃない。だうからん、イメージが良くなればいいわけだから、うん、なんか、なかなかこう、成績とかがいい悪いとかが判断しにくいうから、ん、あんまりこう、厳しいことを言われないっていうか、そういうのあったかもしれないね。ううん。ん、あれ良かったそうだね。よとか、そういうのをこう、そう、社長さんとか偉い人とかに、うん、こう、あれ良かったよとか、あの人使って良かったよとか、うん、そういう芸能人とかもね、いっぱいうん、そう、使ったりしてたから、うん、そうそう、そういう感じだっそうだたかよね。じゃあ、な。うん。芸能人も結構あったりしてたんだっけ？そうだね。何人かは会ってたよね。やっぱうん、撮影とかね、やっぱり行くしね。そううそうん。そう。うんうんうん。なんか、だから、そういう仕うん事ってうんさ、チーうんムで動いうんてう必要な仕ん。事を振られる感じなの？割と、なんだろう、それぞれでこう商品の担当がいて、で、それに、それに、こう、一人ずつでやっていく感じ。だから、こう、うん、部署の中でみんなでやるっていうよりは、うん、一人が、その、なんだろう、他の他部署の人とかと、うん、こう、いろいろ連携してやるって感じかな。うん。うん、あと、だから、他の会社、その、広告の、を作ってくれる会社とかうん、の、プレゼンとかしてもらって、うん、な、何社か、コンペっていうの、うん、何社かの中で、まあ、でももちろんそういう時はみんな上司の人とか、もっうん、と上のそういう社長とか、偉い人とかがいっぱいこう来た中で、でもそれを取りまとめるって感じ。これがいいや、あそこの会社のやつが良かったとかいうやつを会議みたいのして、で、じゃあこれにしましょうって決めたら、じゃあそこの会社にお願いしますとかいう、そういうのを受け渡す役というか、うん、うんうん。私自身が広告を書くとかじゃなくて、うん。やってもらったやつを取りまとめるっていう、そういう感じだったかな。ああ、なるうほどね。そううそうそん。ディう。レクターみたいな感じ。そうだね。そうだと思う。それ。うーそうそん。う。わかった。じゃあ、はい。その仕事の一番楽しかうん。ったことは何？一番楽しかったのは、やっぱり CM とかの撮影とかに行って、うん。まあね、芸能人がやってるような撮影とかを見て、そういう時が一番やっぱり楽しかったかな。そういう人がやってるコンサート、ライブとかも、関係者席で見れたりとかして、うん。その人の打ち上げとかにも関係者として参加できたりとか、うん。そうそう、そういうのがちょっと、うん。まあ、やっぱ華やかな感じはして楽しかったかな。うんうん。うん。うん撮影現場に行ったのが楽しかったってこと？そうだね、そういうところに関係者として参加できたことが楽しかった。うん。ああー、なるほどね。一般人じゃないの、こうちゃんとこういうのをうぶら下げん。て、関係者。そうだよね。なんかう芸能界に入ってないけど、ん、そういう仕うん、事できるってあんまないもんね。
そうだね。うん。そうそうそう。スポンサーってやつだね。だから。うん。じゃあ逆に大変だったことは？大変だったのは、やっぱりこう、そうだな。あとはこう、ショー、展示会とかそういうのも、こう、で、こう、その商品のお披露目とかするようなブースとかうん、作って、あるでしょ、よくなんとかショーとか、東京モーターショーとか、うん、おもちゃショーとかあるでしょ、ああいううん、感じで、なんかショーにこう出展してたから、うん、それを作るのに結構、1ヶ月前とかからこのブースとか作ったり、うそういうのの、ん、だから半年ぐらい前からずーっとそれに向けて、どういううん、商品をどうやって見せて出すかとか、うん、その説明員の人たちとどの工場とか研究所からお願いするかとか、まあ、そうん、ういう取りまとめをするのが結構大変で、いろんな人と関わるから、うん、そうそう、文句もたくさん言われてもこう受ける役だったから、うん、そういうのとかが大変だったかな。うんうんうん。うん。まあさ、どんな仕事でも大変なこうん、とはあるけどさ、そんなやっぱそうだね。楽しかったって言ってる中でも大変なことはあるんうん、だなと思った。そうだね。だから、わうん。ーってなんか怖いおじさんに言われて、ーんって泣いたりとかしてて。あるあるだね、それはね。あるあるね。そう。うん。今思えば、まあ、いいうん。思いですごく楽しかったなと思うけどうん。ね。うんうんその会社は何うん。年ぐらいいたの？うまあ、ん。6年だね。うんうんうん。うん。6年いって、はい。それをじゃあ、辞めたのは、きっかけは？ うん。きっかけは、私です。そうですね。だから会社で働いてて、うん。水木がお腹に9ヶ月までいたかな。うそう。ーん。9ヶ月、うん、ぐらい。昔はなんか結構ギリギリまで、1ヶ月前ぐらいまで大丈夫だったから、そう、おうん。腹大きくなっても、ちょっとあんまり動かないような感じでうん。働いてて、うん、うん。そうね、いよいよってなったから、うん。ここでおしまいにして、そう、本当はね、うん。復帰したかったんだけど、ちょっとうん。家から、通勤が遠かったので、うん。ちょっともう無理かなって思って、そうん。う、うんうんうん、何時それでやめちゃっ間ぐらい通勤してた？1時間半ぐらいかな。うん。あじゃあ、ちょっと遠いね。そうだね。ちょっとね。保育園預うん。けてとかまでやろうっていう感じではなかったね。ううん。ん。うんうんうん。一緒にいたか今はね、ったよね。そうだね。そうね。みずきと一緒にいたかったのよ。そうね。うん。うんうん。うんうんうん。そっか。じゃあ、私が生まれて、うんうんうん。葵がさ、うん2年後に生まれたとうん思うけうんど、うんそのうん。間は何か仕事はしてた？癒してない。うん。じゃあ、その後うんうんうん。はどんな感じでまた始まったの？その後は、多分、水木が、小学生になった頃に、うん、そろそろね、少しは働きたいなと思って、うん、そう。で、その辺から、時給短時間で時給のいいバイト、ちょうん、こっとやりたいな、みたいなうん、感じだったんだよね。うん、で、最初に始めたのが、そう、家庭教師のうん、仕事。そうそうそう。で、それを、結構時給が良かったから、うん、なんか、うん、ちょっとこう、ネットで申し込みして、で、まあ、仕事来たらやっうん、てみようかな、ぐらいの感じで、依頼されたらって感じでうん、待ってたんだけど、結構すぐ、まあ、近くの、こうお願いしますみたいな、そういう会社に登録して、うん、そうそう。で、お願いされて、でもほら、時間帯が夜じゃない。だから、私のお母さんにお願いして、うん、で、家に来てもらったり、あうとは、ん、逆に連れてったりして、水木川を連れてって、うん、見てもらってて、で、さっとちょっと行ってきます、みたいな感じで、うん、最初はそんぐらいで始めて、そうそうん、そうだね。う。うん、なんとうん、うん。なく
覚えてる。そうね。う私のおばんうん。あちゃんがうん。家に来て、なんかご飯うん。作ってくれたりとか、うん。逆におばあちゃん家に行ってご飯食べたりとかうは、ん。うん、なんとなく覚えてるね。そうだね。ううん。んうん。そんな感じ。うん。うん。でも今度は、まあ、葵とかもその後数年後に、小学校とか入って、うん。二人とも小学生になったから、まあ、ちょっとうん。昼間時間がだいぶ空くよねってなって、で、うん。そこで、もう一個、そうそう、アートを始めて、うん。それはなんか、まあ、本屋さんというん。うか、雑貨屋さんとそうだね。いうか、いろんなことをやってる会社だったけど、そう、そこうん。にパートで入って、で、最初3時間とかから始めて、うん。うんと、もう9時から12時までとか、そううん。短い時間でやってって感じ。うん。うん。それも結構長くやってた。それは、そう、5年ぐらいかな。うん。ああ、じゃあ、まあまあ長かったね。そうだね。ううん。ん。結構、なんだろう、みんな同じぐらいの主婦の人とかうん。がやってたし、うん。みんな子供がいて、みたいな人が昼間うん。ちょっと働いてるみたいな人も結構いたし、だかうら、うん。ん、そうね、楽しくはやれたかな。まあ結構大変、覚えることがたくさんあって、うん。そうね、うん、その割には結構時給は安くて、うん。だからまあまあ大変だったけど、でもまあ、うんうん、忙しくてあっという間に時間が経つみたいな、うん。暇がない感じの、そう、ところだったから、うん、ずっと結構うん。やってたよね。うんうん。うんうん。それ、じゃあ、本屋さんのバイトうんと家庭教師をうん、ずっと二つ一緒にやってた感じ？そうだね。それで途中からだんだん家庭教師いっぱい頼まれるようになってきて、うん。なんか週に2日になって3日になってみたいな、うん。もうちょっと増えてっちゃった。で、うん。その昼間もうだんだん3時間じゃなくて5時間とかうん。6時間とか増えてって、うん。結構長くやってたの。で、うん。だから夕方帰って、またご飯作って、で、すぐまた仕事行ってみたいな。うん。だから両方やってると、なんか朝から夜遅くやってるみたいになって、もうすごい疲れちゃって。で、だから、ちょっときついなと思って、で、なうん。んかだんだんそっちの夜が、家庭教師の方が、仕事が増えてきたから、じゃあうん。もうこっちだけにしようかなって思って、そうん。うそう。こっちの方がやっぱほら自分一人でね、うん。やれる。まあ責任も多いけど、うん。楽しいっていうか、自分のペースでやれるし、そううん。そう。やりがいそういう、があるね。そうだね、やりがいもあったし、うん。ね、そう結構、楽しくやれてたから、まあそっちを選うん。んでうん。っていう感じかな。うん。うん。もうじゃあ、本屋さんは辞めて、うん家庭うんうん。教師一本でやってそうだね。たね。そうだね。うん。そっうん。からもうずっとやってて、うん。一番多い時は、なんか週5とかになっちゃって、うん。1日にあと3人とか回ったりとかして、うん。いや、もうすごい本当に忙しい時もあったんだけど、ううん。ん。じゃあそさ、もうなんう。うん。かあんまり覚えてないけどさ、そのうん。忙しかった時期はさ、うん。あんまり一緒に私とか子供と夜ご飯は食べれてなかったのかな？週4の時とか多分あったと思うけど、うん。そういう時、まあでも、みずきもほら、もう夜バイトとかしてたし、うーん。多分みずきが大学生ぐらいの時だと思うな、きっと。うんうんうん。ああ、そっね、か。うん。だからあんま覚えてないのかな。うん。そう。うん。一緒に食べてから行ってきますとか言ったりとか、うん。あとは帰ってきても、意外とみずきも同じぐらいの時間で、9時とかで、一緒になんかそっからうん。食べたりとか、まあ、だからそんな毎日毎日ずっといない雰囲気ではなかったかもしれない。ううん。ん。そうだね。私が大そうだね。学生のうん。時だったらね、うん。私も夜バイトしてたから、うん。ね、それだったら、その後うん。に確かにうん。一緒に食べてたりしてたね。そうだね。で、時間うが合うときは、そのままなんか、私が仕事終わった後に、みずきをなんか迎えに行ってあげたりとかしてたと。ん。ああ、確かに。
そうなんか全然無理な時は、うん、もう一人で帰ってきて、みたいな感じだったけど、うん、そう、今日なら行けるよ、みたいな日とかは、う帰りにん。行ったりして、そうそう、一緒にそうだね。帰ってきて。うん。確かに。迎えに来てもらってた時と、電車でうん、自分で帰ってた時と、どっちもあったね。あったね。そううん。そう、感じ。ちょっと思い出した。はい。うん。でもじゃああうん。れだよね、そのうん。残った家庭教師の方が今うでもん。うん。ずっと続いてて、そのう仕事ん。うん。が残ってるって感じだよね。そうだね。うんううんうん。一時ん。よりはもうちょっと忙しいのはなくなったけど、うん。まあ、ゆっくりやってる感じね。うんうん。うん。じゃあ、そんなに長く続いてるなら、まみちゃんうん。には合ってるのかな、家庭教師が。そうだね。なんか、別に学校の先生だったわけとかではないから、経験とかなかったんだけど、うん。あ、まあ、そうね。学生の時、塾でちょっとバイトしてたけど、うん。そうそう。でも、だから、こう、なんだろう。誰かに何かを、こう、教えるとか、うん。あと、話し相手になるとか、うん。人の話を聞いてあげるとか、そういうのが結構好きなのかなって、最近自分を分析するとそうかなって思うね。うん。うーん。うん。なんかさ、面うん。白いのがさ、なんか、うん。私とまみちゃんうが話してん。るときは、まみちゃんうん。はなんか、聞くより話してる方が楽しそうで、なんか、ああ。話し上手の方かなって思ってたけど、そう、だから家庭教師の時はいっうぱいだってん。聞く側になってるわけでしょ。そうだね。もちろん話す時もあるけど、まあ、どっうちかっていうと、ほら、小学生とか中学生とか、ん、まあ、高校生もいるけど、だうん、から、聞いて聞いてみたいな、こんなことがあってねみたいな、もう大うん、変なのとか、こんな子が好きでねとか、そういう、なんかこう、聞いて聞いてがすごい、う子ん、供相手だからね。で、しかもうん、そのお母さんとかうん、にも、もうちょっとうちの子こうなんですけど、どうでしょうとか、勉強のもちろん成績の話とかもするけど、それ以外にもそういう生活面とかうん、人間関係とか、そういうので親子と出しでう話すとかん、が結構あって、うん、そうだね、そういう相談相手みたいなのも半分ぐらいあるうん、から、まあ、そういうのがちょっと、あの、なんだろ向いてるのかな、みたいな。なんか話してすっきりしたとか、うん、なんか、言ってくれるから、うん、解決できたとか言ってくれると、なんかちょっと嬉しいっていうか、うん。そうそうそう。うん。そうだね。話しやすいって思ってもらえてるってことだもんね。そうなのかね。そうみたいうん。ね。うん。まあ、よかったよね。楽しうく続けん。られるやつがあって。そうだね。うん。うん。私も日本語を教えてるし、うん。なんか、ちょっうん。と種類は似てるよね。そうだね。結う局なん。んか似てる仕事してるなって思うよ。うん。うん。うん。なんとなく、しかも1対1でしょ水木も1対うん。1で、うん。教える仕事で、うん。ね、ありがとうとか感謝してもらったりすると、ちょっと嬉うん。しくなるみたいな、ね、うん。そういうとこも、なんか似てる仕事だなとはうん。思うから、まあ、親子だね。似てしまった。それになってとか言ったことはないけど、そうなんかだね。そういううん。感じを選んで、やっぱちょっとそういうとこはね、似うてくん。るのかなと思ったりはするよね。ううん。ん。面白いね。うん。はい。たくはい。さん聞けてよかったから、いっぱい話してうん。くれてありがとはい、どういたしまして。う。じゃあ、まみちゃんの仕事についてのインタビューは第2弾でうん。終わりましたうん。が、どうでしたか？はい。なんかこんな会社の時の話とか全然もうしてないから、うん、すごい懐かしいなって今思ってうん、話して楽しかった。うん。うん。またじゃあ、なんか、他のことうん。でインタビューうん。したいなって私が思ったこととか、もしうん。
コメントで誰かがまみちゃんに聞きたいよっていうのあったら、まうたインん。タビューしようかなって思うので、よろしくお願いしはい。ます。はい。よろしくお願いします。はい。それじゃあ、はい。今日もありがとうございました。はい。はい。またね。バイバイ。またねー。はい。はい。皆さん聞いていただいてありがとうございました。ちょっと長めのインタビューになったかなと思いますけど、まみちゃんの、会社員時代の話、そしてその後のお仕事の話についてインタビューしてみました。どうだったでしょうか。何かね、日本についてとか日本の仕事について、また国に関係なく何か少しでも感じ取ってもらえるものがあったら嬉しいなと思っています。はい。で、先ほどもちょっと話したんですけど、実は私自身の会社員時代の話について動画でまだ話してなかったなって思ったので、それはまた、別の機会に動画を撮れたらいいなと思っています。そう、アルバイトの話はですね、少し前に4つぐらいに分けて動画で話したんですけど、その後の自分の仕事についてまだ話していなかったっていうことに気づきました。うん。今回一緒に話してもよかったんですけど、結構お母さんにインタビューで聞きたいことがたくさんあって時間も長くなっちゃいそうだったので、今回は、分けました。ということで、皆さんここまで聞いてくださってありがとうございます。またよかったらコメントもしてもらえると嬉しいです。はい、それでは、いつも通りですが、チャンネル登録とグッドボタン、コメントをよろしくお願いします。まだまだチャンネル登録者2000人目指していますので、ご協力よろしくお願いします。そしていつも通りではありますが、日本語のオンラインレッスンはiTalkiとプレプリでやってますので、もし興味がある方は一緒に日本語を勉強しましょう。それでは今日はここまでにしたいと思います。改めて今日も聞いてくださってありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。またね。See you later. Bye bye.